はい、今回の地震によって心肺停止、土砂崩れ、家具の倒壊、そして大規模な停電が発生している、被害が出ているという報告を受けています。政府としては人命第一で政府一丸となって災害応急対応に当たってまいります。これから危機管理のためにですね、しっかりと対応していきたいと